皆様こんばんは。怪奇現象や超常現象、都市伝説、UFO、恐怖体験談などをお届けする総合オカルト番組オカルト FM エリア78。毎月第4日曜日22時からの1時間、皆様を不思議と恐怖のエリアへとご案内いたします。今宵耳にするお話が真実なのか、はたまた空想の産物なのか、決めるのはあなたです。この番組は手堀島通りの M カフェ33、イベント企画運営のスタジオ R、 ホームページデザイン制作しましまクリエの提供でお送りします。改めましてこんばんは。総合オカルト番組オカルト FM エリア78。この番組では怖い話、不思議な話を実話から恐怖、都市伝説などの未確認情報まで、あらゆるオカルトジャンルを取り扱ってまいります。私エリア78案内人楠木でございます。本日のメインテーマはオカルトニュース2021として、今年の気になるオカルトの話題を振り返ってみたいと思います。後半コーナーは七八書房とオカルト試写室です。実は怪談朗読、不思議な物語もございます。先月ですね、プレゼント告知いたしまして、下駄花尾さんのサイン入り本の方ですね、こちら当選者発表は番組のエンディングで行いますので、どうぞ最後までねお聞きいただければと思います。よろしくお願いいたします。いやいや、もう早いもので今年もね最後の放送となりましたよ。コロナの影響もありましたので、スタジオで収録じゃなくてリモートで収録っていうことをね何度かさせていただいたりしたんですけれども、なんとか休まず12回の放送することができました。ありがとうございます。これもねやっぱり聞いてくださってる皆様が、リスナーの皆様がいてこその、続けていけるということですのでね、本当に今年1年ありがとうございました。今年もねいろいろありましたけれども、私が個人的に一番ショックだったのは阪神タイガースが優勝しなかったことです。まさか優勝しないとはね、あんなに調子良かったのにねって、もうもはやオカルトですよこれ。もう恐怖しか感じない。なんかね、本当はタイガース優勝特番をやるぞみたいな勢いだったんですが、なぜこういうことになってしまったのでしょうか。もう恐ろしいですね。はい、ある意味ね平常運転とも言えるんですけれども、来年は寅年でございます。優勝は1年延期ということで、来年をまた応援していくわけですが、すいませんね、初っ端からオカルト FM なのに野球の話をしていましたが、私が今年一番恐怖を感じた話でございました。はい、オカルト FM エリア78、この番組は 78.0MHz FM 那覇での放送のほか、リアルタイムではリスラジアプリを使ってスマートフォンでもお聞きいただけます。ポッドキャストでの配信もお楽しみいただけます。FM 那覇公式サイト内、ポッドキャスト検索で、オカルト FM エリア78を検索してください。また番組のメッセージ受け付けております。皆様が体験した怖い話、不思議な話や、番組へのご意見、ご要望などお寄せください。メールアドレスは、mail@okaruto.okinawa、mail@okaruto.okinawa、またはオカルト FM エリア78のツイッターアカウントへ DM を送っていただいても結構です。現在ですね DM の方開放しておりますので、フォローしていただいてない方でもメッセージ送れますのでよろしくお願いします。オカルト好きな皆様とゾクゾクするような番組を作っていけたらと思っております。どうぞよろしくお願いいたします。
はい、メインテーマのコーナーです。今月12月ということでオカルトニュース2021ということですね。今年のオカルト界隈で気になる話題などをピックアップしていければなと思っております。皆さんも今年もいろんなことありましたけどいかがだしたでしょうか。先月ですねこういったの やりますよというあのメインテーマの告知をしましたらですねちょっとリスナーさんからもお便りが届きましたのでそちらの方からご紹介してまいりましょう。はい、まずはですね県内リスナーさんからいただきました。いつもありがとうございます。はい、こんばんは。オカルトニュースということで今年私が気になった話題をメールします。予言漫画として有名な私が見た未来の完全版が出版されるということでオカルト系のYouTuber さんたちがたくさん動画を上げていて私も見たんですが YouTuber さんたちが連絡を取っていた辰木亮先生が実は偽物だったという事件にびっくりしました。多くの人たちが騙されていたのも驚きです。まさか成りすましだとは誰も思いませんよね。完全版の発行も延期になる騒動でしたが無事に手に入ってよかったです。なりすましをしていた人も辰木先生と同じような予言の力があると言ってたみたいですが本当なんでしょうか。ということで県内リスナーさんからいただきました。ありがとうございます。はい、この辰木亮先生のねこの私が見た未来については番組でも何度かお話をしたことがありますけれども私もねこの話題はこの今年のオカルト界隈では非常に大きな話題だなと思っています。予言漫画としてね YouTube だけじゃなくて、テレビにも取り上げられたりしましたよね。そん な話題性がありましたけど辰木先生ご自身がねメディアに出られていなかったということもあって我々もご本人のことをよく知らずにですね漫画の話題を取り上げていたわけなんですがまさかね偽物がツイッターなどやっているとはもう誰もこれ思いませんよね。まあ、ツイッターだけでなくてご本人の公式サイトだと思われていた不思議探偵社で情報を発信していた人物も成りすましだったと分かってサイトからは関連記事が削除されたそうですよ。辰木先生に成りすました人物は未来を見せる存在から一般人の被害を減らすために辰木先生を名乗り富士山噴火と神奈川県大津波の減災のためにメッセージを発信するように伝えられたということなんですが、まあ、何でもね辰木先生と同じように未来を見せられ同じように未来を見せられたということなんですがこの成りすましがこうバレるまでが目的だったとかねにわかにはまあ信じがたい話ですけどね。まあ、しかしですね未来を見せる存在というものが辰木先生だけにね未来を見せていたとは限らないわけですからこの成りすましをした人物もねこの主張をもう完全に否定するということはもしかしたらできないのかもしれませんね。はい、これ本当に興味深いお話でした。はい、続きましてもう一つお便りです。楠木さんこんばんは。親愛なる隣人良犬です。今月のテーマオカルトニュース2021今月は自分の身の回りで起きたオカルトニュースをメールしたいと思います。1. 幽体離脱。こないだ休日の昼下がりにリクライニングの椅子で読書をしていたらうつらうつらと気持ちよく居眠りをしてしまったんですが寝ていても周りは見えていて夢うつつの気持ちよい状態のままゆっくり景色が下に下がってきて天井にぶつかると思った瞬間視線が天井裏にすり抜けました。天井裏には黄色い T シャツを着た知らないおばあさんが四つん這いで這っていました。全く怖くはなかったです。屋根も突き抜けて家の上空からいろんなところを飛んで回りました。はっと気づいたら元の椅子で目が覚めました。夢といえば夢だったような夢にしてはリアルだったなという体験でした。ただとても気持ちよかったのを覚えています。 2. 隣のマンション。今年の初め頃
これまた家でリクライニングの椅子で読書をしていたら、隣のマンションからあっという声の後、ドタッという重たいものがコンクリの上に落ちる音が聞こえて、外に出て確かめてみると、男の人がマンションの下に倒れていて、人だかりができていました。救急車も呼んでいたようなので、そのまま帰ったんですが、後日マンションの前を通ると花が手向けられていました。事件なのか事故なのか結局分かりませんでしたが、実はこのマンション比較的最近できたばかりで、マンションの前には長いこと空き家になっていた場所でした。僕が子供の頃、そこに一人で住んでいた着物姿のおばあさんによくお菓子をもらっていたことを思い出しました。その古民家に遊びに行くと、古い映画とかで見るポンプ付きの井戸がありました。子供心にポンプをいじりたいのと、水汲みのお手伝いを兼ねてポンプをガシャガシャ動かして、よくご褒美にお菓子をもらっていました。そのおばあさんもだいぶ前に亡くなり、長いこと空き家になっていたんですが、数年前急に背の高いマンションが建ちました。新しくできたばかりのマンションなのに、夜街灯がチカチカ点滅したり、夜中に非常ベルが鳴ったりすることがしょっちゅうありました。家の周りは交通の便もよく、近くに大きいスーパーもあり、結構住みやすい場所なんですが、このマンション最初の1年くらいは夜街灯がついているのに全部屋の明かりはついていない状況が続いていました。新しくて綺麗なのに誰も住んでいないのかなと思っていました。じゃあ誰が非常ベルを鳴らしているんだろう。機械の故障かな、できたばかりのマンションで、と不思議に思っていました。飛び降りがあった後、マンションの1階には駐輪場がありますが、井戸らしきものは見当たりません。沖縄では井戸を閉じるときはそれなりの手順と儀式をしなければなりません。ちゃんとしたやり方で井戸は閉じたのかなと、マンションの前を通るたびに思います。親愛なる隣人良健さん、ありがとうございました。ご自身のオカルトニュースということでいただきました。まず一つ目の幽体離脱ですね。幽体離脱、私も経験はないんですけれども、なんかね、よく言いますよね、ふーっと上の方にこう魂が抜けていく感じがするとか言いますが、この屋根裏の黄色い T シャツの四つん這いのおばあさんがなんかめちゃめちゃ不気味なんですけど、何だったんでしょうね。これがすごい気になります。私はなかなか怖い感じはしなかったっておっしゃっているのでね、悪いようなものではなかったのかもしれませんが、四つん這いも不気味ですね。黄色い T シャツなんでって思っちゃいますけれどね。はい、で2つ目の、ね、隣のマンションのお話ですけど、井戸がね、もともとあったと。その井戸が本当に閉じられ、ちゃんと閉じられたかなっていうことを、まあ、良健さんもおっしゃっているんですけれども、井戸のことが何か関係してね、このマンションに怪奇現象が起きているのだったらちょっと怖い感じがしますけれども、まあ、霊的な現象が起こるときに電気をね、チカチカするとかね、そういう話よく耳にしますよね。新しい建物でそういった光景を目にするとなんか不気味な感じがします。まあ、しかしね、飛び降りを見てしまうというのはなかなか怖い体験だなと思います。はい、ありがとうございます。はい、じゃあね、引き続きこう今年のニュース見ていきたいなと思うんですけれども、2021年の大きなニュースの中のですね、東京オリンピックというのがね、挙げられますよね。今年はもうやっぱりオリンピックの話題というのは外せないかなと思うんですけれども、ね、オリンピックの都市伝説とかね、陰謀論、まあ、番組でもお話ししたことありますけど、見にすることあるんですけどね、全てが憶測や妄想ということで片付けていいのかなというような話で、まあ、コロナ禍で、ね、1年延期になったオリンピックですが、まあ、感染状況が、ね、収まらない中で、本当にやるのかなと思って本当にやりましたね。東京オリンピックは開催されました。東京オリンピックは、ね、日本に多くのメダルをもたらしました、まあ、アスリートが頑張っている姿というのに勇気づけられたという人も多かったのではないかと思います。まあ、私は個人的には野球が一番ね、良かったなと思ってますけどね。
はい、やっぱりね中止を叫ぶ声もね多かったですよね。そんな中強行された感のあるオリンピックだったんですけど、まあ、結果的にたくさんメダルも取ったし感動的なシーンがどんどん流れてね何度もリプレイしている様子を見ていると、まあ、成功だったのかなというようなねこういうふうにも感じますけど本当にそうなんでしょうかね。まあ、この東京オリンピック開会式閉会式ねいろいろありましたけれども、まあね、あの賛否両論あるような開会式閉会式ではありましたけれどね、まあ、なんとかもこれも成功だったんじゃないかなと思う方も多いかと思います。しかしですねコロナの影響で観客数の制限が当初期待されていたような経済効果を実現することはできなかったわけですね。もちろん海外からのお客さんもいらっしゃらないし、まあ、観客自体を制限しましたからね数をね。でオリンピック招致の段階ではですね7300億円と試算していた大会費用なんですが1年の延期や、まあ、感染対策非常に重要になりましたよね。感染対策でどんどんこう費用というのをかさみまして国と東京都が負担する費用というのは3兆円近くになると言われたんですね。もう7300億円が3兆円ですよ。とんでもないですよね。でオリンピックの開催費用日本国民の負担はなんとですね1人1万円くらいなんですって。びっくりですよね、まあ、税金ということですよね。で東京都民に至ってはですよ10万円ですから足したら11万ぐらいの費用負担がのしかかっているって怖くないですか。びっくりですよね。これ経済面から見るとねこれだから会場によってどこでしたか有明だけは黒字になったんでしたっけバレーのね他はほぼ赤字でとんでもない赤字を出している会場もあるらしいですけれども経済面っていうことをねあの念頭に置いてこのオリンピックを経済効果を見たときにこういった検証っていうのがオリンピック終わった後になんかなされましたっけっていうような感じですよね。まあ、ちらちら聞きはするんですけれどもやっぱりねオリンピック良かったよねオリンピック感動したよねっていう話題ばっかりにすり替えられている感じはあったと思うんですよね。でもこういったやっぱり何かをした後の検証と振り返りっていうのは非常に大切なんじゃないかと思うんですけどそれがなんかさらっと終わってる感じがするのにやっぱり闇を感じずるにはいられないんですよね。こういったところを見てると陰謀論めいた話が流れるというかささやかれるというのは仕方ないのかなと思います。やっぱりコロナの感染者数がね当初の発表よりやっぱり多かったとか後出しでこういうことを言われると、まあ、不信感が募るイコール何か良くない噂がまた立ってしまうということも容易に想像つくなと思います。まあ、オリンピックもいろいろありましたが、まあ、皆さんどのように評価されましたでしょうか。はい、では次、次の気になるオカルトニュースですね、次はですね UFO です。 UFO 関連です。なかなか UFO の話はあんましてないですね番組でねUFO 大好きなんですけどね私ね。ですね皆さんもこう映像見たことないですか。アメリカの戦闘機が赤外線カメラで捉えた海上をこう高速で移動する飛行隊の動画って見たことニュースとかでもね取り上げられたの見たことある方いらっしゃるかなと思うんですけれどもこれ2021年6月ですねアメリカの国家情報長官府が UFO 未確認飛行物体に関する報告書というレポートをね発表したんですね。国家情報長官府はアメリカには CIA とかそういった情報機関がいろいろあるわけですけれどもそういった13から17あると言われているようなんですけどそれを束ねているという上位組織みたいなんですね。束ねている場所結構すごいところですよね。でそちらが出しているレポートの方なんですがこの報告書内では UFO と UFO というような表記ではなくて UAP 未確認航空現象というふうに、表記をされているということですね。2004年から2021年までの間アメリカ軍が確認した144件の UAP に関する報告を UAP タスクフォースという専門チームが分析したというレポートです。この報告書のですね、まあ、特筆すべき点として挙げられるのがやっぱり収集分析されている目的情報がですね、まあ、今までのような一般人が見て、ね、ああ UFO だってスマホのカメラで撮るとかベランダから偶然見かけて写真撮ったとかいうことじゃないんですよね。
アメリカ軍が報告したものであるっていうことなんです。これはどういうことかといったら、虚偽とか捏造である可能性が限りなく低いということなんですね。つまりは非常に信憑性の高い情報と考えられますよね。で、今回報告された144件の UAP 目撃情報のうち、その正体がはっきり判明したのは、ね、なんとたったの1件です。これはね、空気が抜けた気球だったっていうねものだったんですけれども、残りの143件についてはですね、正体不明とされているんですよね。でもその中80件がアメリカ軍のパイロットが目撃したり、センサーが捕捉したりして実体を伴う物体であるということは分かっているわけです。何かしらものがあるということですよね。またね、18件は異常な飛行動作や軌道をしており、風に流されることなく停滞していたり、エンジンなどの推進機関が見当たらないのに高速で移動しているといった報告がなされているということなんですよ。いやー、これちょっとびっくりですよね。レポートでは UAP の正体で考えられるものを5つに分類しています。1つが家庭用のドローンとかビニール袋とかいったこの空中の障害物ですね。で、あとは自然現象、2つ目が自然現象で、3つ目がアメリカ軍とかアメリカ企業が秘密裏に行っているプロジェクトとかプログラム、秘密プログラムという形のものを撮影しちゃったっていう感じで、4つ目が外国の先進的なシステム、敵対国と言われている国とか、例えばロシアとか中国とかそういうことを想定しているんでしょうかね。で、5番目がその他ということになります。もうね、アメリカの情報機関がすごい調査しているのに正体不明多すぎませんかと思うんですよね。で、やっぱり宇宙人乗ってる UFO なんじゃないのと考えた雲になるんですけれども、報告書ではやっぱりデータ不足っていうことで、十分な分析ができなかったのはやっぱりデータの不足によるものが一因であるよということを述べられていますね。今後さらに比較データが集まって科学的な検証が、ね、進んでいけば、例えば航空機であるとか、あとは自然現象というような結論が出てくる事例も増えるかもしれません。アメリカ政府がこの問題を真剣に取り組まなければならない要因として、やっぱ大きいのは4番の外国の先進的なシステムということが言えるでしょうね。これは安全保障上も大変大きな問題です。オカルトとして UFO 議団ね、こう花咲かしているとかいうことではなくて、国家の安全保障問題としてはもうこれは見過ごせないわけですね。兵器となると見過ごせないわけですよね。実際レポートではアメリカの国家安全保障上の脅威となるかどうかの検証で、必ずしも地球外生命体にの検証ではないというのは述べられていると、宇宙人の検証してんじゃないよとは言っているわけですね。しかしですよ、地球外生命体の存在を否定するというような内容でもないんですよね。分類項目の最後の5番のその他、この中に地球外生命体に関わるものが含まれていると考えられないでしょうかね。で、この5番目のその他が一番多いと言われています。で、今までね、オカルトの一つのジャンルみたいな認識が強かった UFO の話なんですけど、今後もあらゆる側面からね、科学的な検証が行われていくのではないでしょうか。で、そしてですね、さまざまな検証を行ってもなお説明をつかない事例こそ、宇宙からの来訪者の存在を認めるものとなるかもしれません。今後のね、アメリカとかの情報もね、見たいなと。 FBI とかでもそういった報告を出しているという話もありましたので、ちょっとまたこれも調べてみたいなと思います。で、日本でもね、昨年航空自衛隊に宇宙作戦隊で発足しまして、なんか夢があるなみたいにちょっと思ってしまったんですけど、今年11月には岸防衛大臣が来年度山口県に第二宇宙作戦隊を発足させるという発表をしました。ニュースご覧になったでしょうか。11月ですか、もう最近ですよね。で、宇宙空間の監視とかそういったね、ことを任務とするわけですけど、自衛隊にももしかしたらね、UFO とか UAP 情報が実は多く収集されているのかもしれませんね。今後も UFO の話題ぜひチェックしていきたいと思います。はい。で、さてですね、2021年オカルトニュースを語る上でこの話題をもう外すわけにはいけないなというのが、最後に取り上げるコロナにまつわる陰謀論です。突如として私たちの日常に入り込んできた新型コロナウイルス感染症、
2020年1月に日本での最初の死亡者が発生してから瞬く間に日本国内に広がりました。そして想像を超える速度で感染者数の報道がなされてきました。毎日のように感染者数何名、重症者数何人、死亡者数何人と1日に何度も繰り返して報道されています。今ではそのことも当たり前の日常になっているかと思います。未知のウイルスへの恐れは私たちを恐怖へと誘っていきます。どこに答えがあるのか、そもそも答えなんか存在しているのかなど、わからないことだらけでパニックに陥ってしまっても仕方ありません。コロナ禍の中で特に2021年はコロナにまつわる陰謀論という言葉もたびたび耳にしてきました。コロナはただの風邪、イルミナティによる人口削減が目的、マイクロソフト創業者のビル・ゲイツがコロナの首謀者で全人類を監視するためにコロナワクチンにマイクロチップを仕込んでいるなど、他にも新型コロナウイルスへの陰謀論が SNS には飛び交っています。さて、コロナはただの風邪なのでしょうか。これは感染しても治るので、ただの風邪ということが言われた可能性は考えられます。ただし、軽症者であっても完治後も収穫や味覚が戻らない状況が続いたままだというのは風邪とは全く違うでしょう。そして人口削減については、富裕層が庶民の人口削減すると富裕層の富まで減るので、他の理由があるかもしれません。そしてビル・ゲイツは何度も自身に対する陰謀論は否定しています。ビル・ゲイツ、2015年に TED と呼ばれる世界的講演会で、今後世界中で蔓延したウイルスが脅威になるというプレゼンテーションを発表しています。まるで新型コロナウイルスの登場を予見しているかのように見えてしまうので、死亡者にされた可能性があります。さて、陰謀と陰謀論なのですが、新型コロナウイルスにまつわる陰謀は本当にあるのでしょうか。まずは新型コロナウイルスのこれまでの日本の死亡者数は知っているでしょうか。厚生労働省によりますと、新型コロナウイルスに感染して亡くなった人は2021年12月8日までで累計 18,361人です。これは新型コロナウイルスに感染して亡くなった日本の死亡者の数のおよそ19ヶ月の合計人数です。10代の死亡者は今年の9月に1人亡くなっており、これまでは未成年者の死亡者はいませんでした。ちなみに日本の死亡原因の1位はいわゆるがんです。厚生労働省の人口動態調査によりますと、2020年の1月にがんで死亡したのは378,356人、死因の2番目は高血圧を除く心疾患の205,518人、3番目は老衰で132,435人。そして警視庁のデータによりますと、2020年の自殺者数は21,081人で、前年と比べて20代の自殺者は404人増えて2521人です。思ったより新型コロナウイルスで死亡した人は少ないと思いませんか。そして今年はそんな新型コロナウイルスへのワクチン接種が始まりました。副反応などへの懸念もありましたが、日本では5月から接種が始まり、これからも3回目の接種も行われます。この新型コロナウイルスワクチンのメッセンジャー RNA という、これまでのワクチンとは全く違う構造のワクチンになります。そして許可はまだおりず、特殊承認という形のワクチンです。日本経済新聞のチャートで見る日本の接種コロナワクチンによりますと、11月14日までに報告されたファイザー製、接種後の死亡は1315人、モデルナ製接種の死亡は53件、アストラゼネカ製の接種後の死亡は報告がされていません。ただしコロナワクチンとの因果関係は認められていません。そしてインフルエンザワクチンと比べてみますと、インフルエンザワクチンの接種後の死亡は平成30年4月1日から平成31年4月30日までの13ヶ月で3件です。こちらもインフルエンザワクチンとの因果関係は認められていません。
どうしても陰謀や陰謀論が出てくるのかということですか。新型コロナウイルスという人類が初めて直面する未知のウイルスへの恐怖ということも考えられるでしょう。他にも新型コロナウイルスやワクチンにまつわる陰謀論があり、真実と虚構が織り交ぜられているようにも思います。さらに内閣府がこのタイミングでムーンショット目標なるものを発表しています。ムーンショット目標とはざっくり説明しますと、日本人アバター化計画です。2050年までに人が体、脳、空間、時間の制約から解放され社会を目指しているということです。ぜひ内閣府のウェブサイトのムーンショット目標のページをご覧になってみてください。これから案外すぐの実現のようです。このムーンショット目標を実現したいためにワクチン接種を推し進めているのだという主張も SNS には挙げられています。2021年ももうすぐ終わりを迎えます。きっと去年の今頃に比べると少し気持ちに余裕は生まれてきているかと思います。立ち止まり、時には客観的な視点や見方を変えてみると世の中は違って見えてくることもあるでしょう。コロナ禍の時代が訪れ、巣ごもり生活の中で自分の人生を振り返った人も大勢いるかと思います。これまでも人類はエボラウイルスなど他にもウイルスとの生存競争を幾度も乗り越えてきました。これからの新たな世界へ自分はどういう選択をしていきたいのかを問いかけてみると、今までとは違う人生へ動いていくかもしれません。いかがでしたでしょうか。2021年も様々なニュースがありましたが、2022年は明るく楽しいニュースで、そしてワクワクするオカルトニュースがたくさんあるといいですね。来月のメインテーマをお知らせしておきます。アニメ漫画の都市伝説でございます。皆さんが大好きなアニメや漫画に闇の部分が隠されとしていたらどうでしょう。見る目が変わってしまうかもしれません。リスナーさんが気になるアニメ漫画の都市伝説もぜひお便りお寄せください。はい、以上今月のメインテーマオカルトニュース2021でした。はい、後半のコーナーは78書房とオカルト試写室も合わせた、拡大版みたいな形でですね、年末年始などお休みに見たい映画、読みたい本をご紹介してまいりましょう。まずは番組の構成担当してくださっているかなささんからのお便りです。こんばんは、くすのきさん、かなさです。12月は年末年始見たい読みたい本の特集ということでお便りします。おすすめ映画はニコール・キッドマン主演のアザーズです。色白の美しいニコール・キッドマンが恐怖を浮かべた時の顔が怖いです。上映時に館内から悲鳴が聞こえてきたのを覚えています。某映画を彷彿させる内容です。そしておすすめの本は鈴木浩二のリングです。リングは邦画のホラー映画で最も有名かと思います。リングの原作は映画に描かれていない、今の日本では描けない貞子が貞子になるべくしてなった理由が書いてあり、それがとても悲しいと思っています。その後映画化されて映像は違う視点から切り取った作品なのだと思いました。どれも物悲しい雰囲気があるので一番好きな作家ですということで、日本の情緒を織り交ぜホラー作品にしていて好きですということでいただきました。ありがとうございます。本当にね、リング私も大好きで、ドラマや映画見る前うちも小説を読みました。おっしゃる通り物悲しさが非常に良い雰囲気出していますよね。
映画ファンの方もぜひ読んでみていただきたいなと思います。アザーズは未視聴なのでこの機会にぜひ見てみたいなと思っております。はい、それではクスノキがおすすめの本、映像作品をご紹介してまいります。まず、最初にはね、本のご紹介をしてまいりましょう。今年7月に飛鳥新社から発行されました変な家という本ですね。変な家、作者はプケツさん、ウェブメディアおもころのライターでもあり、自身の YouTube チャンネルでも人気の方です。変な家はおもころの記事として書かれたコンテンツで、その後 YouTube にも動画がアップされています。はい、この YouTube の動画の方ですね、2021年12月16日現在で967万回再生されていますよ。私も何回も見てます。面白くて。今回の書籍はおもころで掲載された内容とそれ以降のお話が綴られております。住宅の間取り図で見つけた不思議な空間、その空間をお客さんと友人の建築家の方が読み解いていくといった物語で、とても読みやすく引き込まれてしまい、あっという間に読み終えてしまいました。松原谷さんの怖い間取りも間取り図がしっかりしていて、載っていてですね、楽しく、それだけでも楽しくて想像力膨らむなと思っていましたが、変な家も3つの家の間取り図を見ながら話が進んでいく感覚が、もう本当に間取り図好きにはたまらないという一冊です。ミステリー好きの方はぜひ読んでいただきたいなと思います。ウケツさんの YouTube チャンネルもかなりですね、面白いので、ね、もう本当にもうずっと見ていられるチャンネルなんで、ぜひご覧になってみてください。黒の全身タイツに白い面で愛らしい声の、ね、方なんで、一瞬でファンになってしまうと思いますよ。はい、で続きまして映像作品ご紹介してまいります。今回ですね、韓国作品をピックアップして紹介したいなと思います。ですね、まず一つ目がですね、もうネットフリックスオリジナルドラマ、もうこの名前をよく聞くそうです、イカゲームです。最初ね、タイトルだけ見てですね、イカゲームなんやこれと思ってしまいましたけれども、こうコメディとか思ったんですかね、見たらもうこれまさかのデスゲームの話でして、私デスゲームの映画が大好きなもんですから、もうこれ見なきゃと思って見始めたんですね。人生の崖っぷちに立たされた人々に届くゲームの招待状がありまして、それを元に集まった456人の参加者たち、主人公は465番目の参加者ソン・ギフン。多額の借金を背負い、妻子にも逃げられ、年老いた母親の稼ぎで暮らすというダメな男なんですけど、まあね、心根がやっぱ優しくてね、面倒見のいいお人よしっていうような性格で、まあ、ちょっとどこかね、こう憎めないようなキャラクターですね。で、幼なじみが出てきますね。幼なじみの方の名がエリートなんですよね。チョサンは、そうですね、チョサンが幼馴染ですね。で、ゲームをこう楽しんでいる、もう純粋に楽しんでいるような老人をイルナムとか、脱北してきた少女のセビョクとかね、もう本当に個性豊かなキャラクターがたくさんいて、もうキャラクター結構ね、好きだなって思える人が多かったりします。で、個人やっぱりね、もうこの456億ウォンという賞金を、まあ、獲得すべくね、さまざまなゲームを進んでいくわけですけど、まあね、何かしらの映画のパクリだとかね、ある漫画のパクリだみたいな話もいろいろあったんですけど、面白い作品だったなと思いますね。で、個人的に好きなキャラクターは、まあ、刑務所から出所してきたばかりの女性のジオンね、彼女の抱えていた物語が最後に分かるときね、もうその言動がなんかそこに落ちる感じがするんですよね。セブクとのやりとりがもうとっても印象的でした。で、このイカゲームのヒットの裏ではね、実は信じられないようなことが起こっていたようです。アメリカのラジオ局の報道によりますと、イカゲームの海賊版を中国から北朝鮮に持ち帰った密輸業者の男が、
映像データの入った USB メモリを販売して死刑判決を受けたというものです。しかもこの密輸は高校生が学校でイカゲームを見たことで発覚したのがきっかけだったそうで、イカゲームの入った USB を購入した生徒はなんと無期懲役、見た生徒は5年の重労働、他にも担任とか校長も解雇された上、炭鉱や農村部に通用されるだろうというふうに伝えられているんです。北朝鮮では韓国のドラマを流通させたものは無期懲役か死刑、視聴したものは最長15年の懲役が課されるといいます。高校生であっても気は免れないということですね。リアルイカゲームとして話題になったニュースです。まあ、世界中で人気のイカゲームですけど、続編の話もちらほら耳にします。個人的にはね、このシーズンで完結でいいんじゃないかなとは思ったりするんですけど、まあ、続編出たらちょっと見ちゃうだろうなとは思いますね。はい、では次にご紹介するのは、リスナーさんからおすすめされた作品、時間回廊の殺人です。こちらは Amazon プライムビデオで視聴できます。2018年公開の韓国のミステリーサスペンス映画です。1992年に、夫と息子を殺害したとして逮捕され刑務所で服役していた女性がですね、息子の死体が見つかっていないですね。それで 無罪を主張しているんですが、まあ、25年こう収監されてこう25年後に仮釈放で、かつて暮らしていた家の方に戻ってきます。で生きているどっかにいるかもしれないという息子の手がかりを探す中でですね、まあ、他人にはもう心開かないこの女性に受刑生のケアをしている神父が事件の真相を調べていく、まあ、寄り添って調べていくという話で、まあ、この家にまつわる過去を突き止めていくというようなストーリーなんですが、もう母の愛を強く感じる物語です。まあ、映像的にねすごいゾクッとする場面もありますし、まあ、ホッとできる場面もあります。これで、ね、ちょっとネタバレになっちゃうので、もう感想はもうここまでちょっと控えますけど、私はこの作品とっても好きですね。はい、もう未視聴の方本当ぜひご覧いただきたいなと思います。はい、最後にご紹介しますのはですね、コンジアム2018年韓国ホラーですね。これも2018年ですね。2012年 CNN の世界の7大禁断の地に選出された韓国最強の心霊スポットといわれるコンジアム精神病院を舞台としています。YouTuber の男女グループが、呪われた病院でライブ配信をするというもので、心霊スポット探索系の YouTube チャンネル大好きな私はこの映画にもちょっと飛びついてしまいましたね。この映画はもう主観視点になっているのでね、廃病院探索中の YouTuber とこう一緒にその場を探索しているような気分になるのがとってもいいですね。はい、廃墟という空間の気持ち悪さと、もう再生数を稼ぐためにあの手段選ばんみたいな感じの YouTuber の怖さ、そしてね不可解な現象を体感できるような臨場感たっぷりの映像にもう本当にね引き込まれますよ。まあ、フェイクドキュメンタリー好きとしても外せない作品だなと思っています。キャラクターの設定もなかなか面白くてですね、廃墟に落書きする様子とかね、こうふざけてちゃらけてる様子とかが本当に若者のリアル感を、ね、感じてしまいます。で本当に YouTube 見てるようなそんな感覚になりますね。主演のイーハンジュは、まあ、イカゲームにも出演している、まあ、魅力的な俳優さんです。これは、まあ、あの実際に、ね、この精神病院で撮影して、そことまた別の廃炭鉱かな、どっかでも撮影しているようなんですけれども、その場所で実際に監督がこだわって撮影したというのがまた面白いなと思いまして、もう何ですかね、この YouTube をこう普段見ているもんですから、この YouTuber の話っていうかなんかすごい面白くてね、もう今風だなと思いながら見ました。はい、もしよければこちらの方もご覧になってみて、まあ、これ結構ねヒットした作品で、なんかあれですね、韓国ホラーでも一番のヒットがタンスで、2番がこのコンジアムじゃないだという風な話もあるようなんでね、チェックしてみていただきたいなと思います。こう年末年始お時間あるとき、また怖い映画とか、本とか読んだ方ですね、番組の方にもぜひぜひ教えてください。はい、以上78書房とオカルト試写室でした。
中谷。はい、続きましてコーナーは不思議な物語です。このコーナーは作家の金沢さんの実話体験談をご自身の朗読でお届けします。今月のお話は先月の続き第6巻の最終回、不思議な世界へあなたも足を踏み入れてみてください。第6巻さらに続き。あと40分くらいで着くかな。ミツルは何かやりきったような気持ちになり、恐れる気持ちも薄れてきたので、いつも通り楽しみながらウォーキングをして帰ろうと思っていた。その後ミツルは危ない目にはあったが、無事に家に着くことができたのだった。タララララララ、ミツルに着いたの？たけしは電話を待ち構えていたようで、すぐに電話を取った。ああ、ちょっと危ない目にはあったけれど、怪我もなく大丈夫さ。なんね、危ない目にって。今度またみんなで会うときに詳しく話すよ。わかったよ。無事に帰ることができたからよかったさね。ありがとうな、たけし。またな。たけしはこれで安心して眠ることができるだろうと、みつるは思っていた。タララララララ。みつるににね。よかった、家に着いたの？嬉しそうに安高が声をかけてくる。うん、おかげさまで大丈夫だったと、泉さんにもお礼を伝えておいて。大丈夫だったってよ。横にいる泉に安高はすぐに声をかけていた。はい、ほんとよかったですよ。泉も満に向かって話しかけてくれた。また今度詳しく話をするよ。わかった、じゃあ。ミツルは無事に家に着いていた。ただ、最初の二人への電話の後、公共施設から急発進してきた軽自動車に、シャツを引っ張られて道路まで体ごと持っていかれて、危うく転んでしまうところを、どうにか踏ん張って車に手をついて、体勢を整えられて助かっていたのである。運転手は青ざめてしきりに、大丈夫ですか？本当にすみません、すみませんと謝っていた。ミツル自身もあっという間の出来事で気が動転して、あまり声も出なく、ただうなずいていたのだった。最終的に怪我もなく無事だったので、互いに良かったと思っていたのである。ただもし、ほんの少しでもタイミングがずれていれば、車に当たり、道路へと投げ出され、他の車にはねられていたのかもしれないと思っていた。あれから1年が過ぎた。泉さんから聞いた山脈砲は24時間以内の危険が予知できるという。その後も時々試してはいるのだが、いつも3箇所の脈は同じリズムを刻んでいるのである。あの時、やはり事前に第六感が働いて、山脈砲を試してみて、みんなが自分のことを思ってくれたからこそ、生きていてほしいと願ってくれたからこそ、タイミングがずれたのではないかと、ミツルは思っているのであった。おしまい。はい、いかがでしたでしょうか。番組でね、ご紹介した山脈砲で実際の危機を感じ取り、それを返していたというお話でした。人間にもまだ第六感という能力残っているんですね。さあ、来月はどんな物語が語られるでしょうか。どうぞご期待ください。以上、実話怪談不思議な物語第六感でした。はい、エンディングのお時間でございます。はい、じゃあここでですね、お待たせいたしました。先月のプレゼントの当選者発表をさせていただきますよ。 YouTube チャンネル不思議大百科仮想爆弾で活躍中のゲッタ花尾さんの本、
最後の火を灯すもの火葬場で働く僕の日常、ゲダさんの直筆サイン入りを、ね、リスナーさんへということで、2名の方にプレゼントということで、募集というか、ね、応募を募集したんですけれども、今回ですね、もう申し訳ございません、番組サイトの方のメールフォームに不具合が出まして、すごい量メールが来たのでちょっと不具合が出てしまいまして、急遽ですねツイッターの DM での受付のみとなってしまいました。申し訳ございませんでした。もうそれでも本当たくさんの方に、ね、ご応募いただきました。本当にありがとうございます。もうね、抽選で2名の方にしかお送りできない、本当心苦しいんですよね。すいません、あの私の番組の力ではもう2冊が精一杯でございまして申し訳ないですが、まあ、抽選の結果をお二人の方に送らせていただきます。お一人目は沖縄県、明日のお名前だけ紹介しますね、沖縄県のひとみさん、おめでとうございます。もう一方、宮城県のみくさん、未来さんってお見せしたいのかな、あのです、おめでとうございます。このお二人に決定させていただきました。本当にたくさん応募していただいたのに、もう外れたたくさんの人、本当に申し訳ございません。もうよければこれからも番組聞いてください。お願いします。お二人の方にはね、後日ね、またレターパックの方をお送りし、レターパックでお送りしますので楽しみに待っていてください。また機会があったらまたプレゼント企画やっていきたいと思いますので、ぜひ応募してください。今回応募の際にいただいたお名前やご住所などの個人情報はもうこちらの方で、あの作業が終わり次第すべて削除させていただきますのでご安心ください。はい、もうこういう、ね、企画今後もできたらなと思っておりますのでね、ゲストの方がいらっしゃいましたらもうサインくださいと、ね、こう厚かましくも言っていきたいと思いますので、リスナーの皆さんにもまたね、お届けできるものがあればなと思っております。はい、ですね、今後の、ラインナップの方だけご紹介しておきましょうか。来月は、漫画アニメ都市伝説で、今後は沖縄の妖怪とかユタとか予言などというテーマを考えております。気になるテーマありましたらぜひ お便りください。すべての宛先はメールアドレス、メールアットマークオカルト .沖縄、メールアットマークオカルト .沖縄、あるいは番組のツイッターへ DM をお願いいたします。はい、今年もリスナーさん、ゲストの皆さんのおかげで1年間楽しく放送させていただきました。ありがとうございます。来年も皆さんに楽しんでいただけるような番組作りにスタッフ一同頑張ってまいりますので、応援よろしくお願いします。来年は会談会やリスナーさんと交流できるイベントも企画したいと思っています。こちらもよろしくお願いします。それでは来年も第4日曜日1月23日22日にお会いしましょう。案内人はクスノキでした。良いお年を。今宵耳にした話が真実かどうか決めるのはあなた自身です。それではおやすみなさい。良い夢を。